はい、どうも皆さんこんにちは、森です。ということで今回はね、いたずら小僧とのかくれんぼゲーム第2弾をやっていきたいと思います。イエーイ。もしね、第1弾を見ていない方がいたらぜひぜひこちらの方も見てみてください。よし、それじゃあ早速やっていこうか。まあ簡単に説明すると、かくれんぼです。やっていきますやっていこう。さーて、久しぶりだからな。うわ、変わらない家だなこれ。うわ、変わんねえな、実家は変わんねえよ。さて行くか。あ、2階も行けるみたいね。この家の中に何人か隠れている。簡単だな。ああ、もういつも通りだ、お前。学ばねえんだな、お前は。よかった、よかった。変わらない、変わらない、この景色、すごい。俺がいつも、前回は、右側に多分隠れてるやついたんだよ。さすがにいないよな。あ、よかった、いない。いつもだったらね、ここに一人いるんだよ。さすがに今回、まあ、いなかったか。あ、ここ開かないね。2階早速行ってみようかな。よし、2階に行こう。さーて、ここの部屋行ってみようか。誰かいるかな。お、ここの部屋初めて入る。うわー、パソコン室だね。なんか俺の部屋みたいな感じ。暖炉はないけど。へえ、いいね。多分いるな、こんなか。はい、1人見っけん。まあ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 、でもタンスに隠れてるだけいいわ。さっきの1階の人とかさ、もう隠れてなかったもんねお前だよ、隠れてないのは。まったく。ここには？ここは？あ、いない。え？あ、お前すごい。こっちのとこわかんなかったわ。すごいな。え？まだいる？もしかして。え？すごい。あ、でもこっち側行けるんか。ちょっとずつ難しくなってくるね。え、いないね。もしかして1階か？もしかしたら1階のここじゃないか。あ、みっけ。うん、ちょっと見えねえけど。オッケーオッケー。いいね、いいね。ちょっとずつ難しくなってるね。さて、次は3人だね。おっと、ここのステージは初めてだ。嬉しい。初めてのステージ。あ、ちょっと広い。なんか卓球台がある。やべ、隠れんぼ見つけるよりも卓球気になっちゃった。すげえ、なんかボールがめっちゃへっこんでるけど。卓球台にめり込んでるけど大丈夫かな。そしてあの自販機めっちゃ邪魔じゃない？なんでそこに置こうと思った？絶対邪魔だよね。あそこら辺のさ、卓球しててさ、端っこ行ったら絶対あれに当たるよ。なんであそこに置いたんだろう。すっごい気になるわ。あ、こっち側はいけない感じだね。なんかちょびちょび広くなってくの。いいね。こっち側ちょっとお邪魔しますね。あ、いたわ。お前隠れてるつもりか。簡単すぎるわ。ここは？あ、いない。ここは？あ、いないね。すごいレベルアップしてる。ここの後ろとか、あ、ちょっと分かりづらかったね。いいね。でも同じ部屋に2人は隠れない方がいいと思う。アドバイスあげるわ。で、こっち側も、ワンチャンこのプレゼントの中にとかいない？いるわけないか、さすがに。さすがにすごいな、それは。もしかしたらこのウォーターサーバーのこの水の中に隠れて、よし。あ、めっちゃ簡単。めっちゃ簡単。お前さ、服紫色はさすがに気づく、この灰色の中に。さて、次も3人らしいね。さて、どんどんと難しくなってくんかな。え、これ持って追いかけ回したいわ。こわ。俺、お前簡単すぎるわ。確かに隠れる時間少なかったかもしんないけど、もうちょっとあったのも。冷蔵庫の中は毎度いない。なんだこの絵は。なんだ、お家で、晴れで曇り。晴れか曇り、どっちだよ、天気。どっちもあるんかな。もっとあったろ、お前。なんでここなんで。絶対にバレる。100% バレるだろ。こっちはトイレ。トイレはいないね。まだトイレのさ、ここら辺とかに隠れない？なんでここ隠れたんだよ、お前。通路はさすがにバレるって。で、多分。お前に至っては休憩してるな。うん。びっくりしたよ。開けた瞬間だもん。隠れる気ゼロやん。はい、みっけ。はい。悲しがるな、お前。おっと、次は4人だね。毎回お前らすごい派手じゃないか、こう。隠れんぼしに来てんだから、もうちょっと地味めな服着ないか。一瞬でわかるぞ。さーて、どこに行ったんだ。俺の後ろとかには隠れてないですね。俺的にね、ここのね、ここら辺に寝てるかと思ったら寝てなかった。まあ、近くから探していこうか。地下に行ける。うわー、マジか。すごいな。なんかめっちゃ広くなってきてるじゃん。ちょっと難しくなってきたね、だいぶ。じゃあ早速、ここは
で、ここ開けて、いないね。うわ、いなくなってる。ちょっとレベル高いぞ。やばい。面白くなってきた。ほら、ワクワクすっぞ。めっちゃ簡単。期待を裏切られたわ。簡単すぎた一人。おい、まあまあまあ、でも他の奴らはさすがに難しいと思うんだよね。で、一旦多分見た感じ、ここの部屋にはいなそうなんで、下に行きたいと思います。いや、まさかいないよな。ミッケー。いや、早っ。お、嘘だろ。なんでここに3人も隠れてたお前、なんで一回上の方が隠れる場所いっぱいあったでしょ。なんでこんな狭いとこに3人隠れんだよ。おかしいだろ。やっぱこいつら下手だわ。お、また新しいところだね。ちょくちょく変わるんだね。よし、早速探そうか。ここはいるよね。まあ、毎度おなじみ。一人は簡単なとこに隠れてるっていうのがあるあるだからね、このゲーム。お風呂にはさすがに使っていなかったもん。こん中に溺れてるとかない？さすがに忍者しかありえねえか。ここの部屋には、どこかいる。あ、いいね。ちょっとわかんなかった。もうちょっと近づいて、タップ。オーケー。で、オーケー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 。なるほどね。まあまあかな。1、2、3、4、5。5人！多いね。ちょっと難しくなってくるんじゃない ?5 人は。でさ、ここにさ、隠れてたらめっちゃおもろいよね。さすがにいないか。さすがにお笑いすぎた、それは。よしよし。上行こうか。さて、まず目の前の部屋を見ていこうか。ここもいないね。ここで寝てるとかはない。いたわ。隠れる気なかったんかな。なんか目あったな、今。こいつはもう隠れる気ゼロだね。おう、まあ、悲しがるな、だから。お前もだけどな。ああ。で、こっち側に、あ、こいつか。ああ、頭出てる、頭出てる。で、あと一人か。あと一人は、どうだろう。難しいところ隠れてんのかな。多分ね、俺の予想はね、ここに隠れてると思う。あれ隠れてない。あれ隠れてない。え、やばい、レベルアップしてる。マジ俺嬉しいよ、本当に。ちょっとレベル、めっちゃ簡単だった。お、次は3人か。3人は結構楽勝じゃない。お、そしてまた、新しいところって言いたかった。新しいところって言いたかっただけなのに、めっちゃ簡単だわ。こっち側いないと。え、いないね、ここの部屋。すげえ。あれ、ミッケ、ミッケ、3人見つけたよ。ほら、あれタップしても反応しない。なんでだ。さーて、こっち側にいるんか。なんか仕事部屋みたいな感じだね。うわ、パソコンだ。すげえ、いいね。何やってんだろ、この人。壁紙なんだ、これ。あ、なんか写真が飾ってある。うわー、子供とかがいるんかな。家族いるんだろうね。これは何だろう。まぁ、ちょっと見なかったことにしてな。3D プリンターでなんか、骸骨作ってるんかね。あ、どうも、お仕事中すいません。お仕事中すいませんでした。こいつらちょっと気まずそうだよね。目合いながらずっと待ってるんでしょ。気まず。逆にさ、逆にこいつだけ見つけとくパターンにしとく。お前だけ許しとくわ。なんでバレないんだろう、私って思ってるんだろうね。めっちゃ簡単。さて、すまねえが、お前はもうタップさせていただく。見つかりだ。簡単すぎんか。次は4人だね。あ、また部屋が変わった。なんかちょくちょく部屋変わった。いいね。で、なんだこのボタン見てるやつ。何これ。なんだこれ、めっちゃ気になるんだけど。ボタンがあるんだけど。まずこん中に隠れてるんだ。嘘でしょ、びっくりしちゃった。さすがにここ隠れてないよなって、ここ簡単にやろうと思ったんだけど、まさか入ってると思わなかった。隠れんぼ下手やな、お前。さすがにお前も下手だ。お前も下手やな。さすがに下手すぎると思う。びっくりした。お前も下手やな。全員下手だ、もう。おい、どうなってんねん。学習してくれ、頼むから。あ、いたわ、こんにちはと。おうじゃねえわ。次も5人だね。オッケー、行こうか。いや、1回を見てみるわ。で、多分こっち側にね、一人います。多分ここの中に一人いて、ここに一人。お、いないね。まあ、一人ミッケだね。
で、多分これで1階は誰もいないと思うんだよ。で、他の4人は2階にいるっていう感じかな。さて、こっちいるかな。あ、いるよね。まあ、だよな。だよなって思ったわ。え、びっくりした。ここにもいたんか。ちょっと気づかなかったわ。で、ここにいる。見やすい。一部屋に3人隠れんな。3人隠れんな、マジで。なんでこんな隠れる？あ、すごい。3階いける。ちょっとどこにいるんだろう。あ、多分ここだわ。でもこれ、ここにいなかったらマジで土下座します。ふざけんな、お前。次は3人だね。だ、人数少ない方がちょっと難しいんかな。どうなんだろう。まあ、早速行っていこうか。どこにいる？一旦この部屋はいない感じかな。3人この部屋入ってったけどね。あれ？ 3 人こんなとこに。よし、じゃあ毎度のことこっち側から見ていこうか。わ、さっきと同じとこ隠れてたらめっちゃおもろいけどね。学習しないのか、お前は。同じとこ2回隠れんな、マジで。で、多分、ここでしょ。学習しねえわ、こいつら、マジで。多分、ここじゃない？あ、違ったわ。あ、違った。ちょっとここら辺かなって思ったけど。違うね。あれ？見っけた？待って、いいことは多分、ここ、あー、いた。マックのフライドポテトの髪の毛みたいなやつ。見っけました。また3人。わー、こいつはまた同じとこ隠れてた。どうしよう。マジ、張り倒したくなるわ。さすがに大丈夫だよな。あ、いい、あー、ちょっと隠れてる。ちょっと隠れてる。いいよ、いいよ。で、多分この部屋はもういないと思うんだよね。よし、行こうか。またあそこのパソコン部屋みたいな場所に行こうか。さすがにここに隠れてたらマジブチギレ案件。ふざけんな、お前。学習しないやつ、パート3です。ここじゃない。もしかしてだけど、ここじゃない。じゃ、奥じゃないか？あ、みっけ。ちょっと隠れてたね。えらいわ。かくれんぼで、隠れてただけで、えらいっていう羽目になっちゃった。もう意味わからん。お、また3人同じとこだね。やばいぞ。またワンパターン集団が来てしまう。どうしよう。また同じ心隠れてたら。あー、やばい雰囲気してた、来た。ここに一人も隠れてないパターンはね、ちょっと、分かってきたな。どうしよう。どうしようか。どうするみんな、ここの2つのどっちかに1人いたら。俺もう、ブチ切れるかもしれない、本当に。あ、よかったよかった。ここはいないね。さすがにここはいなかったわ。うわー、後ろいないでくれ。頼むから。頼むからいないでくれ。いるかい！